はい、どうも。いやね、始まる中ですよ。いや、心理テストに物申すと。いや、なんかあるでしょ、心理テストで。精神年齢。まあ、精神年齢が俺一番腹立つんだよ、精神年齢。心理テストの精神年齢。今、通り、あなたを下記から見てる人は何歳ですかとか。そんなんで精神年齢わかるわけねえだろ。なあ。何それで今あなたの横をすれ違った人の精神年齢はって言って、俺無限不可説不可説点って言ったら、俺の精神年齢は無限不可説不可説点なのかって話じゃん。で、まあ無限不可説不可説点ってすごい頭悪い数字ですけどね。無限不可説不可説点って俺はそういう時は言う。そういうことに決めた。もういやー、ほんとそういうもんだから、ムカつくよな、精神年齢勝手に決められるっていう。俺無限不可説不可説点って言おう。みんなもそう言おう。うん。いや、それだけの動画だな。でもムカつかない？なんか勝手になんかさ、心理テストの。心理テストって当てになんねえからな。まあ、そのね、相手がさ、俺の情報何一つ分かんねえのに分かるわけねえんだよ。あと、血液型占いね。あれも全部嘘だから。うん。血液型でね、人の人生が4つくらいで分断されるわけねえんだよ。性格が。何効果だっけ？プラシーボ効果じゃなくてなんかあるんだよね。うん。当たり障りのないことばっか言うっていうね。やつあるんですよね。そういう効果があるらしい。あたかもすごいいろんなのに当てはまってるように見えるけど、すごいなんか当てはまってるなって思ったら、違うやつも当てはめてるか見てみてください。うん。そういうことですよ。うん。だね、相手が俺のこと何一つ分かんないのにテストしてきてんじゃねえよと。そういう気持ちでね、皆さんも今日も生きていきましょう。バイバーイ。むちゃくちゃつまんねえ、これ。つまんない。つまんない。まい、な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 い、では。